それはね、政治は給料袋です。税金とか社会保険料払ってる？そうするとね、給料20万円もらえても、そこから税金と社会保険料が引かれるわけだよね。で、そうすると残りは十何万円とかになるわけだけど、その税金とか社会保険料っていうのは全部国会で決まってるんですね。そして残りの金額も景気がいいか悪いかで変わってきますからね。だから政治って給料袋、あるいは給与明細そのものなんです。そう思うと政治のことがよくわかるぞー。